先週の課題となっていたこの件ですが、調査をしましたところ、さっきの会議、咳払い多すぎませんでした？多かった。ミュート外れてたから全部聞こえたね。一人が咳払いすると連鎖していたような。部署内で風邪を移し合ったんだろうね。出社も大変ですね。あら、移りました？お茶でむせただけだよ。チャンネル登録、高評価お願いします。